広島は10日、西武戦に6対3で逆転勝ちし、連敗を2でストップ。一夜にして、借金生活も脱出した。立役者の一人である先発の野村雄介投手、32、が、喜びの声を上げた。今季初登板、昨季はプロ入り10年目で自身初の未勝利に終わっただけに、この日は期するものがあった。初回、山川に先制ツーランを浴びた。だが、そこから立ち直った。初回、先制されたのですが、味方がすぐに追いついてくれて、なんとか粘りながら投げられた。ストライク先行でいけたので、自分の投球ができたと思います。たくさん点を取ってくれましたし、勇気を持って投げることができました。味方打線から得点と勇気をもらい、野村もマウンドで必死に腕を振った。